ダメな夫に協定で倍にして返すからと明日払う家賃を強引に持っていかれたり借金取りから返済を立て替える代わりに手数料として体での支払いを求められたり様々なプレイを満喫するスキルインラブ。トレーナーさんやめてください。それは明日払うお家賃で。うるせえ。倍にして返せばいいんだろ。ああ。まあ熱海城の新築ボロアパートか。目につきの倍にして返すからってそういう。こんなに大きくなりました。ミユピー協定たしなむ人だからすごく変なしっくりの仕方しててうへーってなったわ。そうか。スケトレはパーラ雨城じゃなくてお船を見に行くんだよな。トレーナーさん、セリフを。あ、そうだよね。これは俺なりの愛情なんだ。愛？今日のレースは自信があるんだ。それを当てればお前にも楽をさせてやれるからな。というわけでこの金は借りてくぜ。負けてしまったらお家賃が払えません。そうしたら私たちはこのアパートを出ていくしかないんですよ。言うてどっちも化け物なんだから家ぐらいなってもなんとかなるっしょ。そんなに心配するんじゃねえよ。ですが、俺の親父はパチンコで家のローンを完済したくらいなんだ。俺だってギャンブルの才能は引き継いでるはずだからな。いつもそう言って負けてくるじゃないですか。うるせえ。お前は黙って俺に従っていればいいんだ。ああ。こんなイメプもいいし二人揃って協定で大負けしててうずくまってるのも見てみたい。一番見てみたいのは協定でモザイクつくくらい大負けしスケトレを玄関で説教するスキル。同時刻目白アパートの別の部屋ではイタリア出身のトレーナーが元担当の金髪馬娘に説教されていた。ひそ。奥さんを強引に振り払ってあの旦那さんまた協定に行くつもりよ。ひそ。あそこの旦那さん柄悪いわよね。似合わないサングラスなんてかけて。ひそ。なんでも毎日奥さんに無理やり体を迫ってるとか。ひそ。ただれてるわ。まるで覇王世代じゃないの。これもバイトがやってると思うと資本主義の悲哀を感じるね。共産主義者か。思想が赤いぞ。このコメントも赤くなってるのくさ。つける。これまだやるのかい？ごめんなさい。でもこうしないとまたもう一人の私が。それなら仕方ないか。また内なる紅ちゃんがプレイの一環にいいように使われてる。紅ちゃんが秋華賞後に出てこなくなったのはふて寝だろこれもう。もうお腹いっぱいよ。もう砂糖吐きそう。でもあの人たちがエキストラだって分かっててもああやって言われるのは慣れないんだよね。ですがエキストラさんがいた方がリアリティが出ますから。それにエキストラさん2名までは基本料金に含まれていますのでお願いしないのは損ですよ。そういうもんかな。おい奥さん。これっぽっちじゃ利息分も足りねえな。申し訳ございません。明日には必ずお支払いしますから。その言葉は付き合ったぜ奥さん。奥さんにそう言われた俺が何回ここに足を運んだと思ってるんだい。それは。俺も会社に帰るたびどやされるんだぜ。そこんとこわかってんのかな？だが俺と奥さんの付き合いも昨日今日ってわけじゃないからな。俺は別に奥さんをいじめたいわけじゃない。あくまで仕事だから言ってるだけさ。本当のことを言うとよ、奥さんのそんな顔は見たくねえのよ。だから今日はある分だけでいいぜ。足りない分は俺が立て替えてやる。本当ですか？ああ、本当だと思う。ありがとうございます。その代わり。立て替え手数料は体で払ってもらおうか。おやめください。恨むなら旦那さんを恨むんだな。ごめんなさいトレーナーさん。私、トレーナーさんに怪我されちゃいます。はしたない。圧倒的茶番。今日は借金取りプレイか。トレーナーもセリフがスラスラ言えるようになってるじゃないか。イメプインラブ。イメプは公式でマジでしてるからなこいつら。このイメプってどこの部分のこと言ってるんだ？そんな描写イベントにあるのか？保健室イベント。火の打ちどころのないイメプなんだがストーリーがあれなせいで意味慎重になってしまっているんだよな。これはスケルとしてトレが遠くの地で暮らしているという情報を目撃し色々言いたいことを募らせながらもかつてのライバルにもう一度会いたいとやっとの思いで場所を突き止めて窓から二人の目白プレイを覗いた時のアルブ。これは本当に愛なの？アルブちゃんには刺激が強すぎるからやめて差し上げろ。アルブはタワマンに紐買って損。
多分ラモーヌは楽しそうに眺めてる。うちもあれくらいしたたかに行くべきなんやろか。どれだけの人数が覗いてるんだよ。そういうプランなんだろ。寒くないかい？捨てる。大丈夫です、トレーナーさん。今は8月29日。外は30度を超える暑さのはずなのに部屋の中はまるで20度はあろうかという突き刺さるような隙間風が吹いていた。そんな過酷な状況の中薄い毛布にくるまれた体を震わせながらそれでも彼女はけなげに微笑む。教師と教え子という禁断の恋の成就のために誰も知らない都内の5階建てアパートの最下層で今は2人で暮らしている。捨てるごめんな。俺が頼りないばかりに。いいんですよトレーナーさん。それにほら、こうすれば。捨てる？ね、暖かいでしょう。彼女が自分の布団の中に潜り込み身を寄せる。そっと彼女の小さな体を抱きしめると細くも柔らかな体と洋菓子のような彼女の甘い香りにくらりとした。クソ暑いから冷房ガンガンに効かせて毛布にくるまっててくさ。北国の人間が冬にガンガン暖房焚いてビールを楽しむのと同じだから平気平気。せめて15度くらいにしろよ、快適すぎるだろ。温度なら何もしなくても上がるからな、ついでに湿度も。そのぬくもりと、柔らかさと、甘さを自分の体の中に押し込め一つになるようにさらに腕の力を強めた。ごめん捨てる、痛かったよね。いえ、違うんです。慌てて力を緩めると彼女は自分の謝罪を遮りむしろ強くこちらを抱きしめ身を寄せた。そのままゴニョゴニョと何かを胸につぶやくので目を閉じて耳を澄ませると。トレーナーさんのぬくもりと香りが強くなって、抱きしめられるよりも心が締め付けられて、それが、心地いいんです。捨てる。熱い何かが込み上げてどさりと彼女を押し倒す。彼女の僧帽という水面に反射して二つの赤い月が映っていた。やがてそのまぶたは閉じられ二人の距離は近くなり、二匹の獣と化け物は互いに共食いを始めた。ギシギシと二人が貪り合いきしむ床が悲鳴を上げる中都内では震度4弱の地震が襲ったらしいが二人はそれを知る由もなかったという。そりゃ震源地だからな。おい、その地震の詳細を教えろ。震度4はこいつらだけじゃないだろ。この二人見てると本編で悲しんでた俺がアホらしくなるな。もっとやれ。そりゃ三女神も試練与えたくなるわ。これ試練なかったら普通に子供を作り始めそうだわ。ただいま。9月だというのに未だ蒸し暑い外から帰り狭いアパートの部屋の扉を開ける。涼しい部屋の中はまさに清涼剤のように心地よい気分にさせ少し乾いた空気を吸い込み疲れとともに吐き出しながらワイシャツのボタンを緩めた。お帰りなさいトレーナーさん、今日もお疲れ様です。はい、お水をどうぞ。ありがとう、捨てる。奥から愛妻がグラスに水を汲んで持ってきてくれる。まだ同棲していく月も経ってないというのにパートナーとして何から何まで気の利く子であり学生時代支えてきた時とは真逆の身分だ。持ってきてくれた水をぐいっと飲み干しまた一つ息をついた。お食事とお風呂、どちらからにしますか？先にお風呂にしようかな、汗でベトベトだ。腹はいくらか空いていたが汗臭いまま彼女と食卓を囲むのは気が引けた。すぐ横の脱衣所の扉を開け服を脱ごうとした時後ろをついてくる彼女が離れないことに気づいた。捨てる？ほら、一緒に入ればお湯も節約できますし。ですから、私もご一緒してよろしいでしょうか？そう言って彼女は背中にぴたりと体を寄せる。ふわりと漂う彼女の香りに鼓動を早くさせながらそれでも虚勢を張って余裕があるふりをして了承した。結婚してまだ間もなく、しかも卒業して大して日も経ってない。互いの裸体を見るのもあの時の温泉旅行以来。しかもあの時は部屋を暗くしていた。まだ気恥ずかしさがあるせいでお互い背を向けて服を脱いだ。家の中だというのにまるで銭湯のようにお互い大事な部分をタオルで隠しながら風呂場に入る。すると彼女が鏡の前の椅子に座り背を向けた。トレーナーさんに洗ってもらいたいです。白い背中と鏡越しに見えるタオルで隠された体のライン。そして好調した方と伏みがちな瞳。そんな中小さな声で珍しく甘えに来た彼女の望みを断るなどできるはずもなく気の抜けた返事をしてしまった。自分も椅子に座りシャンプーを指に絡ませ泡立て彼女の髪を壊れ物を扱うように溶かしながら洗っていく。頭を揉みながら洗ってやると気持ちよさそうに目を閉じ受け入れていたがただ一つ問題があった。彼女の耳である。
人にはない馬耳は当然扱ったことがなく変に泡や水が入らないか心配で避けるように洗っていた。大丈夫ですよトレーナーさん、そこもしてください。ああ。また気の抜けた返事をしながら彼女の柔らかい耳を手で包んだ。耳の先を指の腹で揉みながら泡を塗り込んでいく。ふう。はあ。馬娘にとって耳は敏感な器官だ。くすぐったいのか彼女は自分の肩を抱きながら悩ましげな声を漏らしていた。痛がっているわけではないようだがなるべく早く終わらせようと決意しまだ洗っていない耳の付け根のあたりを指でなぞる。ああ。艶っぽい声を上げると同時に彼女が慌てて口を押さえる。ただでさえ薄い壁のこのアパートの浴室でこんな声を上げたら誰かに聞かれるかもしれない。何よりこれ以上は理性が持たない。流すから目をつむってて。慌ててそう声をかけて泡を洗い流した。その間も彼女は時折と息と声を漏らしながら体をビクビクと震わせていた。はい、終わったよ。これ以上はなんだかまずい。そう思い何かをごまかすように自分の髪にシャンプーをつけ目をつむって洗う。鳴りやまぬ鼓動を抱えながら彼女に背を向ける。あの温泉旅行の時は勢いのまましたが彼女はまだ花の10代だ。教え子の彼女とお付き合いすら教職者の自分には本来ふさわしくない行為であるのに彼女の未熟な体に牙を向けるなどそうそうあってはならないことだ。付き合って早々体を求めるのもなんとなく節操なしのように思われるようで嫌だしなんとか気を鎮めることに専念しようとした。なのに。では今度は私がお背中を流しますね。後ろで彼女が耳元で囁きボディーソープが絡んだ指が体を這う。ぞくりとした感覚が体中を駆け巡り情けなく体を丸めてしまう。捨てる。スポンジは？いえ、こうした方が、私の体も洗えますから。彼女が後ろからこちらを抱きしめ熱い吐息を耳に吐きかけながら体をすりつけてくる。その時の背中の感触で気づく。二人を隔てる薄い布すら今は彼女はつけてない。お互いの熱が伝わり合い体が溶け合うような錯覚すら覚え。やがて太ももと鼠径部に手が滑ってきた。そこは自分で洗うよ。そうですよね。私ったらはしたない。慌ててこちらに背を向けたらしく椅子が擦れる音がした。シャワーを使って頭と体の泡を流し前を隠して湯船に入る。彼女はまだ体を洗い終えてないため疲れを癒すふりをして天井を見上げた。やがてシャワーを止める音が響き彼女が腕で胸を隠しながらこちらを覗き込んだ。トレーナーさん、失礼します。やはりと言うべきか彼女はこちらの膝に乗り背を向けて寄りかかってきた。ギリギリお湯が溢れないほどの絶妙な水量で彼女の体を包むように腕を回すと水面がゆらりと揺れて彼女の肩を濡らした。トレーナーさん。なんだい捨てる。今日はなんだか、いつもと違うね。黙りこくられてしまった。今日はすごく積極的でいつもの彼女らしくないと思ってしまった。そんな時ある一つの考えがよぎり口に出した。もしかして、はい？また本能のせいとか？あの時の本能の私は、完全に私と一つになりました。だけどそれはやっぱり出会った頃の私でもレースで走っていた私でもない今の私でいいのかなって。でもトレーナーさんの愛を疑っているわけではありませんよ。だけど、つまり。そう言うと彼女はこちらに体を向けて赤い瞳と赤らめた表情でぽつりとつぶやいた。もっといっぱい、あなたの愛が欲しいんです。浴槽の中のお湯は何度も揺れ溢れた。幸せそうで何より。幸せかな？これ本当に幸せなのかな？歪んでてもイチャイチャしてるならもうそれでいいや。マックイーンさん、先日はナレーションをありがとうございました。いえいえ、目白シティに住まう方々のためであればあれくらいお安いご用ですわ。CG 演出等の加工が終わり次第データをお届けしますのでもう少々お待ちくださいね。わかりました。じゃあ次はどのシチュエーションにしましょうか。悩んでしまいますね。ごゆっくりお選びくださいませ。目白シティをご満喫いただけているようで視聴としては嬉しいですわ。この世界線の内なる紅ちゃんは割と穏便に暮らしてそう。たまにあるイメプに苦虫を噛みつぶしたような顔しながら。互いに相手を内なる紅呼びして好き放題していると私の性に合ってますね。やりたいことの音のほとんどがイメプの台本になってそう。やりたいことの音じゃねえか。
馬娘ちゃんを愛する同志諸君、チャンネル登録と高評価、ぜひよろしくお願いします。